よーい、スタート。はぁ27センチ。27？ブー。もっとじゃあもっといいのか。よーい、スタート。はぁ15センチ。これ15もあんの？よーい、スタート。よーい、いくよ。43センチあった？うん。よーい、スタート。スタート。あ、2回やった。No! No! あ、2回やった。3回やった。よーい、スタート。7センチ。これなんだっけ？これ風船でしたです。Oh yeah! 犬猫がどんな反応するか。ピンク。かわいいピンク。かわいい。死ぬかと思った。なんかひょうたん。ひょうたん。オープンします。にゃお、おいで。にゃお。まず。閉めます。閉めた。いいよ。すごっ。